はい、パーチャマでございますということで、今日もお話しさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。ちょっとね、ストレス爆発問題ですか皆さん。なんかね、フルパフォが話題になってるみたいですね。まあフルパフォっていうのはね、わからない人に言いますと、まあ試合ゴールをね、サッカーのゴールで決めた後パフォーマンスするじゃないですか。ウェーみたいな、スタンドに向かって、まあ、それをね、まあサッカーゲームなんで搭載されてるわけなんですけど、まあ一応なんかこう、まあ一時期は、まあ、そういうの相手を煽ってる、まあスポーツマンシップに反するからやめようみたいな流れもあって、まあなんかいわば FPS とかでいう死体打ちみたいな、もう点取ったってことは、まあ FPS で言えばダウンさせてもう倒したのと一緒なんだから、その後なぜまたもう一個やるのみたいなのがあって、まあサッカーゲームではやめましょうみたいな感じで言ってたんですけど、まあそれにね、ムカつく人がいるんですよ。実際まあ僕もあんまりいい気分ではないです。ただね、僕はこう、まあ、結構上手い方であるので、まあ知ってるんですよ。パホってきたやつ大体雑魚だっていうのが。で、まあ今ね、ディビジョンどんぐらいにいるか分かりませんが、ディビジョン2とか1とか、今僕2なんですよ。3ぐらいからほぼフルパホする人がいなくなりました。で、なんでかっていうと、プレイする部分に、こうフォーカスして、そこで相手を、まあ、点を取るってことは相手を出し抜いた、勝ったっていうのが分かってるんで、わざわざフルパフする必要ないし、そこよりプレイすることに集中してる人が、まあ、上手い人は多いのか、まあやってないと、だからまあ相手に勝ったとかね、自分が上手いっていうどやりたいのをっていうのはね、雑魚の証なんですよ、はっきり言って。だから気にしなくていい。あ、ちょっとごめん、すいません、なんかこうダラダラ喋っちゃったけど、暇な人もいるだろうから、一応試合の映像でも流しましょうかね。だから、なんだろう。まあ、これでいいかな。とりあえず、なんとなくこれでいいかなって感じで。あのね、たかがゲームですよ。みんなで楽しもうっていうのが、メインなわけで。まあ、もちろんね、そんな中でオンラインで対人で勝った負けたっていうのはあっていいと思いますけど、過剰にやっぱりね、俺の方がうまいっていうのを、なんかこう、アピールしてくるのって、雑魚の証なんですよ。だからか、あの上手い人ってあんまりパフォらないです。あんまりパフォんないし、もうなんでかっていうと勝つことに慣れてるから、嬉しいからガッツポーズしちゃうわけでしょ。だから、あ、この試合、ああ去年のウイニングレブ2021でレートカンスとした、まあ、一番上手い人ですね。たまたま、あ、そっか、この動画、まあまあまあ見といてください。それでね、なんかこう、まずもういろいろ言いたいことがあって、今のイーフとやるやらない問題って結構あってて、その今までのね、サッカーゲームみたいにみんなが大好きなゲームっていう感じじゃないんですよ。まだお試し期間みたいな人が多いんで、やっぱり人が離れることはやめた方がいいかな。まあ、対人オンライン戦って、まあ、対戦相手がいて成り立つものなので、やっぱそれをね、不快にさせること、まあ、点取るだけでも不快に十分させれてるんで、それ以上なぜやる必要があるかみたいなで思います。で、もうやられる側はね、もうフルパフするやつは雑魚ですから、はっきり言って。うまいやつで、まあ一部いましたよ。一部いましたけど、うまいやつでもフルパフするやつっていうのはいたんですけど、そういう人はどういう人かっていうと、有名じゃないことに悔しい思いをしてって思っているんですよ。だからそういうやつも、まあ、今有名な人でも、昔外役だった人ってめちゃくちゃいるんですよ。ツイッターで晒したりとか、フルパフォしたりとか、煽ったりですすらしたりとかっていう人いるんですけど、みんなね、有名になってある程度、こう、この人ってね、なったら、何々さんみたいになったら、やめてきました。だから、まずフルパフォするやつはもう雑魚。それ、まず前提。で、こう、うまいのにフルパフォするやつは、人として雑魚、おもんないやつ、人として魅力がない、だから人が来ないみたいな。だからどっちもかわいそうな人なんですよ。だからもう気にしなくていい。だからフルパフォされた方は、ああもうかわいそうだなこの人みたいな。そうでしょ。だってわざわざね、俺は強いんだみたいなのを、まあそれ言いたくなる気持ちもわかりますけど、そんな言う必要ないじゃんっていうのが、まあメイン考えですから。
やっぱり、まあ、実際問題ね、多分分かってると思う。多分フルパフォに切れてる人は多分ディビジョンがまだ低いんじゃないかな。上に行けばほとんどいないんで、釣るやつは雑魚だと思って。で逆に言うとフルパフォしない俺、まあ、しない俺ねは上手くなる可能性があるぞと。プレーにそれだけ着目してるということで言えます。で結構ね、まあ、これはもう FIFA とかもでも問題になるんですよ。フルパフォしてどうこうみたいな。でこうフルパフォどうするかっていうのは結構あや、なんかどっちがいいのかなって、正直多数決で決めればいいと思うんですよ。僕個人はねこういう考えですけど、みんながね、いやフルパフォが楽しいんじゃんという考えがあって、まあそれが健全でね、もう例えばもう相手を煽るつもりはないと、喜び、ゴールの喜びをね全身で表したいんだみたいな人とかがね結構いるんですよ。ツイッターとかでもうそういう意見を聞きました。でもまずね、リアルのサッカーでって言うんですよ、そういう人たちは。リアルのサッカーでも点の喜びを表すじゃん、それをねやってるだけだよっていう人はいるんですけど、まずリアルのサッカーだとね、あれってその仲間との喜びを共有したりとか、あとは応援してくれてる、お金を出してわざわざ来てくれたサポーターのみんなへのパフォーマンスなわけですよ。僕らはまず一人ですし、プレイしてるのが。で何よりサポーターなんていないんですよ、僕らに。いるとしたら電気代やネット代を払ってくれてるお父さんお母さん。だからそれはゴール決めたらこのゲーム内でねパフォーマンスせず、お父さんお母さんにありがとうと、電気代ネット代払ってくれてありがとうって言うべきなんですよ。それだったらまだ分かります。タイム取ってね、うん、タイム取ってちょっとお父さんお母さんにありがとう言ってきます。それがもしくはお父さんお母さんの前でこうやったりとかね、まあ、蛍光灯を表してね、電気代のおかげだよみたいな感じでこうやってくれたりとかするんだったらいいですけど、でも間違ってんのよね、そもそもその論調が。で結局俺はねサッカーゲームにパフォーマンスいらないと思ってます。で公式大会ではパフォーマンスするじゃんって言うんですよ。します、はっきり言って。公式大会ではパフォーマンスします。それは見てる人がいるから、言ったらサポーターの人がいるから、その人たちに向けてアピールするっていうのと、メーカーがね、まあコナミも EA もそうですけど、やっぱり選手のグラフィックっていうところに金かけてるんですよ。顔に一人一人ね選手を呼んで写真撮って、それをまあゲーム内に入れてと入れてみたいなのやるんで、金かけてる分で、そこの技術力を出してる分、やっぱみんなにアピールしたいと。でやっぱアピールポイントになるじゃん、ロナウド顔似てないんだみたいな。何のゲームだったか忘れましたけどね、某去年ぐらいですか、某有名サッカーゲームでは、ね、メッシの顔が気持ち悪いっていうので炎上してたじゃないですか。ちょっと何のゲームか忘れましたけど、まあ、そういうのもあるんで似てるよと、逆に言うと似てるよと言いたいっていうところがあるから、こうなんかね言われるんですよ、リプレイスキップしないでと。あとは単純に実況解説の人がやっぱゴールっていうさ、サッカーゲームって思んない時間が多いんですよさ、リアルのサッカーもそうだけど思んない時間多いじゃん。もうもっと派手なゴールとかの方がやっぱ見てておもろいじゃん。だから思んない時間、飽きさせないためにおもろい時間ゴールっていうのをもっとこうみんなにたまに来るゴールをこう噛みしめたいみたいな感じであるんで、実況解説の人もなぜこんなゴール入ったのとか、今のゴールはここがすごかったねっていうのを言うために、まあリプレイでちょっとこう時間尺をもらうみたいな感じあると思う。あれ去年カレーと乾燥しためちゃくちゃうまい人にチャマ買っとんな。まあまあでもこの後負けるんでしょ。じゃあ話戻しますね。うん、だからまずね、あ うるさいじゃない、痛いフルパフォでムカついてる人にはもうまあその人それぞれだけど、その人それぞれだけど、まあもうほんとやだ、ムカつく、もう俺逆毛やめたくなっちゃうって言うんだったら、もう気にするなと、やってるやつは雑魚だと言いたいです。マジの僕もマジなんで、本当にね、上行ってみ、俺の配信とかも見てみ、俺結構ゆっくりディビジョン上げてるんですけど、今ディビジョン2になって、だからディビジョンが低い時の試合も結構ライブ配信残ってるんで、ツイッチでね
それで見てください。パフォーマンス率全然下がってきてますんで。てかもうほぼやってる人いないんじゃないかな。もう本当に最後ウェーみたいないい勝負を逆転したとかだったらある。そうなったらなんかこっちももうなんか点取られて負けたね、最後のロスタイムで点決められて 1-0 で負けたとか、そういう試合でパフォってくる人はいるんですけど、なんかもうこっちもゴールパフォーどうでもよくなるくらいムカつくっていうか悔しいんでどうでもよくなっちゃう。それ以外の点取ってウェイみたいな、開幕でフラスルしてウェイみたいなことはしないです。うん、であとは、まあ、それを言いたい。でいやいや俺は何クソって思ってるやつは悔しかったら強くなると。うん、まあ言ったら変な話、お前が弱いからこうなってんだ。もう根本はね、根本はお前が弱くなかったらフルパフォされないんだよと。強くなれと。それが一番いい簡単な確実な解決策だって。フルパフォしてる人にフルパフォやめてください、そっかそんなに悲しい思いをしてる人がいたんだやめますっていう人も中にはいるけど、うるせえ関係ねえ。だって本当に ね暴言とかネットで入ってきてさ、俺喋ったことあんの、そういうやついたから、なんでそんなことすんのって言ったら、いやいやネットだからいいんじゃないですか、普通に敬語使えるような人だった。いやいやダメでしょ、ネットでもダメでしょ。いやいや、え、みんなでもやってますよ。いや、やってないよ。やってますよ。ツイッターとかでみんな荒らしたりとか叩いたりしてるじゃないですか。俺はああいう人見て、あ、心の病気なんだろうなって思ってるけど、いや、みんなやってますけどね。やっていいみたいな風に思ってる人もいるから、煽りまくっていい。煽りまくってよくないから。だって君、一人だし、サポーターいないじゃん。誰に向けてやってんのかって言ったら、もう対戦相手にしか向けてやってないから、ね、1対1なわけよ。サポーターがいたらいいよ、マジで。だからもう、このさ、いるよ、ゲーム内には。8種類ぐらいしかいないモブキャラの、みんな同じ顔のサポーターがいるけど、服装とかだけ違う。そいつらと分かち合って何が嬉しいのと。あ、こっからこの人。おー、しのいだな。こっからね、なんか、形勢逆転してガラッとチャマが負けるんかなと思ったけど、まあ、でもね、去年レート完走した人ですから相当強いんだね。この後ひっくり返すでしょ。まあまあそれで、うん、あ、逆で、フルパフォする人にはもうすんなと、雑魚がとすんな雑魚と、お前程度の雑魚が生きて調子乗んなっていうのを俺は言いたいですね。そんなことでフルパフォでね、ウェイみたいなやる必要ないんだよ。もっと相手のね、心を砕くような、相手の思考の逆を突きまくるような高度なシュートを決めればいいだけ。こんなんとかでいいやん。今入んなかったけど、あれ決められたらなんて思う。え、それ入んの。実際入るんですよ。今ちょっと僕がいい感じでなんていうのあれしたんで、あれでしたけど、基本ちゃんとやったら入るパターンなのあれ。だからそれやったらさ、みたいになるじゃん。マジみたいな。うまいんだこいつ、俺よりサッカーゲームこいついいふと知ってんだってなるでしょ。完璧。危ねえな。2点目取ったらさすがにチャマ勝っちゃうねえ。かわいいチャマが、かわいいだけで登録者10万人のチャマがカンストおじさんに勝っていいわけないからな。ただ守備で全部相当守備うまくいってるというか、ねえ、まあまあいいでしょう。うん。という感じでございます。なんかそんなことでね、どうやるのも気持ちいいかと。うん。ちょっとマッチョな考えかもしれませんが。だから難しいな、パフォーマンスも。でもパフォーマンスが楽しいっていう人もいるんだよな。まあ、でも、だからパフォーマンスもさせていいと思う。で、あ、こいつは惨めなやつだな、ダセえやつだなって。思っときゃいいんじゃないかなって思うけどね。それがなんか一番トータルみんな幸せにみたいな。なんかだってフルパフォもさ、したするなって言われたらやめちゃう人もいるじゃん。俺したいのに、うん、だからなんかパフォーマンスやら、まずね、ゲームとしてパフォーマンスが飛ばせないっていうのはないと思う。飛ばせないのよ。今までのウイレは1回目は飛ばせなかったけど、2回目以降はその決められた側が、あ、もう見たくないと思って罰をしたら、罰か丸か押したら飛ばせたんですけど、今作ね飛ばせないんですよ。それをね、コナミさんにはまず何とかしてもらいたいっていうのと、
それじゃないならパフォーマンス見た方が得になる何かをつけてほしいですね。うん、あの GP もらえるとか。そしたらこいつさ、 GP をそう GP を払わなきゃいけないみたいなね。こいつ GP 払ってまでうますぎだろ。こいつ誰だ。あ、今あ決めた方が俺か。あ、そう 2-0。 え、もうまあいいか、まあいいや。ね、そういうことなのよ。決めた方が GP 払ってフルパフォした方は GP 払わなきゃいけない。見た方はその分 GP 増えるみたいな。あればしょうもねえなこいつと。 GP 払ってまでやりたいか。でも やりたい人はやりたいだろうしね、 GP 払ってて。それいいんじゃないかな。あ、もしくは FIFA はあのフルパフォしてる時に自分たちの選手を見れるように設定できるんですよ。相手のパフォーマンスを見ないみたいな。そしたら自分のキーパーがうなだれてるうなだれてるシーンとかを見れるんですけど、まだそっちの方がわかるよ、尺でこいつパフォーマンスしとんな。でも相手のうえーみたいなのを見るよりはデヘアとかがこうせ、ね、ポストにこううなされてるやつとかの方がまだ見れる。なんでやねんって思うしね。お前らがしょぼい動きするからやぞみたいな。まあまあそんな感じでございますということで、皆さんもフルパフォのお話でございましたけど、もう気にしない。うん、あのやってるやつは雑魚、まあ、それが結論だと思います。うん、だって1点が決めてそんなに嬉しいわけだからね。雑魚ですよ。あ、雑魚だな。こういうやつにはなりたくないと思って精進しましょう。みんなで強くなりましょうということで終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。なんか僕もね、なんかごめんなさいね、自慢みたいになっちゃって、モサに勝ったみたいな自慢になっちゃってごめんなさい。でもそう、たまたま選んだ動画がそれだったってだけなんで、あんま気にしないでください。さようなら。パー。